そうカラヤン、私もそのあのこの間のお菊稲荷にね一緒に行った時にお話聞いた時に、うん、カラヤンは、うん、あの私はカラヤンの印象っていうのはそんなわからない赤いセーター着てる人みたいな印象があって派手ななんていうので男前でみたいなねで名前がカラヤンってなんかかっこいいなみたいなしかないんですけど、あのカラヤンは一般的には何ですか、あの聞きやすい音楽っていうことなんですか。あれこれもまた変な例えなんですけれども、はい、自分の子供の時って野球すごい流行ってたじゃないですか、はい、プロ野球とかって流行っていて、はい、そうすると絶対的な巨人がいるじゃないですか、はい、でその巨人ってちょっとアンチ巨人がいるんですよね、はい、その巨人に匹敵するようなのがなんかカラヤンのベルリンフィルっていうような感じがしますよね。もう圧倒的に人気が高いんだけど、うんうん、その分アンチも多いよっていうような、うん、なるほど。で自分受けるんですよね、受ける大衆に受けるんですよね、うん、でそれで結構、うん、カラヤンのアダージョカラヨンとかっていう CD がなんか世界中で、すごい数字覚えてないんですけど何百万枚で大クラシックでは異例の大ヒットをしたんですけれども、それで結構クラシックファンじゃない方たちもなんかでも引き込んで、それでカラヤン聞くと癒されるみたいななんか感じになってたようなんですけど、でそれってなんかクラシック知らない人がカラヤン聞いてるっていうのが勢いがいいから言ってるのかなっていう、だからその、音楽好きな人は、うん、音楽特に音楽好きでもない普通の人が、うん、カラヤンカラヤンって言ってるから、うん、俺たちはもっとこうマニアックな方が好きだよ、恥ずかしながら自分もそういう感じはあったんですよ。あるんですよ、ね、あるんですよ。だけどでもこれ世で、うん、カラヤン聞くと気分が良くなるって正しかったんかなっていうのがなるほど、今そういう境地に至られたわけですね。そうですねいやそれはねやっぱり特にねあの若い頃なんかはね、うん、俺はもっとすごいの知ってるんだぜみたいな、ね、そうですね、なりますよね。であと、まあ、自分素直で考えても周りにはアンチカラヤンっていうか、うん、そカラヤンの悪く、はい、今ね幼稚園生が遊びに来てくれましたね。来たよ、どうしたかわいいね。何歳なの、何歳申し訳ないです、とんでもないです。先生大変ね。このカラヤンはまた来た。あっちゃん。カラヤンは。でもカラヤンのことをちょっと話してもいいですか。どうぞ。カラヤンって1908年で生まれで、なんだ。はい。それでザルツブルグっていうところで生まれたんです。1900何年ですか。1908年。あ、8年ね。はい。1908年だからちょうど、はい。第二次世界大戦の時とかに、はい、まあ、30代とかっていう感じでそう乗ってて、それで、まあ、ドイツとかあの辺のエリアに住んでたからナチスドイツの影響とかもろ受けてて、30で、はい、第二次大戦の時に30代、そうですね、なんで1940でドイツ人になるわけですよね。そうです、そうですね、はい、1940年代ですよね。はい、すみません、ドイツ人かウィーン人かがよくわかんないんですけど、ドイツ人だったような気がしますけどね。ドイツ人ですかね。ちょっと待ってオーストリア出身ですね。オーストリアハンガリー帝国、ちょっとオーストリアハンガリー二重帝国時代ですよ、大昔っていう感じですよ、うん、だってこれはちょっとね今びっくりしました。だから、これは何、ハプスブルク家の時代ってことですよね、はいはい、なるほどなるほど。あれ神聖ローマ帝国とかってどうでしたっけ、もう忘れちゃって、だから、はい、ね、ごめんなさい、すごい前の人ってことだ、1908年、そう、はい、そうなんですよ。あ、じゃあオーストリアの人ってことか、はい、あ、失礼しました。で、はい、だからそのカラヤンがベルリンフィルっていうの、はい、ごめんなさい、ザルツブルクだ、ザルツブルク、ザルツブルクってウィーンですよね。ザルツブルクってあのウィーンじゃなくて、あ、ウィーンじゃない、オーストリア、オーストリアですよね。ザルツブルク音楽祭っていうのがあるところじゃないですか。はい、そうですね。わかりました。はい、ごめんなさい。それでごめんなさい、ね。ああ、興奮した。はい。そうですね。カラヤンは、そう、だからカラヤンで、カラヤンが指揮しているのがベルリンフィルっていうオーケストラなんですね、はいはい、主に。でベルリンフィルっていうのがやっぱり世界最高のオーケストラと言われていて、うん、それはまあドイツが一番力を入れていると、はいはい、で それをそのドイツが一番力を入れているところを、はい、まあ、ナチスドイツの時代から生きてるんですよね、カラヤンって。
そうなんですよね。そういうことです、はい、ナチスですよね、はい、だからてっきりそっちの人かと思っていて、でもなんか亡命したんじゃなかったんですか、アメリカに。違ったんだっけ、あれ、私なんかアメリカに逃げたような。あ、そうですね、アメリカに逃げたこともあったのかな、はい、でそれでアメリカに逃げて、アメリカに恩はあるんだけれども、アメリカが採用している 440Hz にだけは従わなかった、うん、っていうことですよね。そういうことができるんですね。そうですよね。そうだからある意味すごいんですよね、うんうん、そうだからまだできたかもしれないですね。そう、そういうことですよね。もうまだちょっとその支配者の力が緩かったっていうかね、うんうんうん、今だとがんじがらめで絶対できないけれども、ね、当時は自由が効いたのかなっていう。あ、だからもしかしたら、うん、そう、あちら側という言い方もなんですけど、はい、あといわゆる DS 側の人っていうのも当然考えられるんだけれども、はい、ただその音に対しての縛りっていうのがなくて自由に、うん、まあ単純に彼らの商売人っていう言い方もあって、だから大衆が心地いい音楽であれば売れるだろう、売れるだろうっていうことで、うん、そこに狙って、うん、周波数を合わせたっていうことかもしれないですよ ね、 なるほどね。その愛と、愛と調和とかそっちの方じゃなく、なくて商売として売れると、うん、だけどもそれで結果としていい周波数になってるのかなっていうふうに思いますけど、いやでも私のその先生である副島孝彦先生はですね、うん、はいはい、売れるもんが正しいんだみたいなことを、ね、おっしゃいますよね。そうですよね、うん、多数決ですからね、うん、そうやっぱり売れなきゃさ、うん、なんか私思うんですけど、やっぱり文章を書いたりしても、うん、誰も読んでくんなきゃ、そうですよ、ね、ないのと一緒じゃないかなみたいな。そうですよね、うんうん、ね、これ YouTube も見てもらってなんぼっていうかね、はい、うん、一人だけやっててもちょっとね、そうだ、人気投票で勝ち取ったってことになるんだけど、うん、まあでもそこもでも難しいですけどね。そこも例えば今テレビで、うん、あとアイドルっていうのをすごい格上げさせておいて、うん、そのアイドルなり人気の俳優さんとか有名人の方がこれいいよって言われちゃうことによって売れるっていう流れじゃないですか。あれはちょっとこう作られた、ね、そうそうですね、アイドルとかってこの子がっていう感じですもん、ね、でもその作られたものの人が作って、うん、だからこの人たちがいいって言ってるからいいんだって買っちゃって売れてるっていうと、うん、やっぱり今はその理論が時代には合わないことが多いかなっていう、まあもうそれ仕組みで作っちゃって、そうですね、向こう側の人がね、はい、なんかっていう感じですよね。だから結構マットフラットの会合とかで集まってくれたような人たちが、うん、仮に100人、はい、いたとして、はい、その100人の人たちの中で一番多く選んでくれた商品だと、はい、なんかすごい信頼高いなとかって、うん、思いますけどね。変人が集まったところ で、 そうです、ね、でテレビ大好きって人たちが集まってこれいいよって言ってるものってなかなか信じられないかなっていう、そうですよね、あ、なるほど、うん、まあでもそれでカラヤンはやっぱり大衆にまあ訴えかけるっていうことですよね。そうですね、そう、うん、でそのまあ人気が出て売れればやっぱり力も持てるから、うん、440に俺はしないぞっていうこともできるわけですよね。そうですね、うん、ね、弱かったらできないですもんね、うん、そうですね、うん、でカラヤン好き嫌いあるけど、カラヤンのところで出演すると、うん、結局 CD とかセールスが多いから、うんうん、見入りがいいわけですよね。そうですよね、うん、そうするとみんな彼らのところに人集まっちゃいますよね。そうですよね、うん、私関係ないですけど昔ね、カラヤンの夢を見たことがあってすごい結構ね強烈な夢だったんですよね。何ですか、かっこよかったんです。その時に赤いセーター着てたんですよね、なんかで、うん、カラヤンのその指揮する演奏をね聞いてね、なんちょっともうだいぶ昔で忘れちゃったんですけど、うん、もうすごいカラヤンかっこいいってその目が覚めてから思いましたね、うん、でちょっとこの、528Hz の音差で、うん、このカラヤン の、 その演奏と合わせたら随所に同じ音があった。これは具体的にはどういうふうにその CD でかけながら音差を鳴らすわけですか、どうやるんですか、うん、鳴らす、あ、何持ってきてくださった、まあすごい、ありがとうございます。これでも今カラヤンかければいい、でもあれですよね、 YouTube のことよくわかんないけどやっぱり著作権とか音楽があるから、はい、むやみやたらに音楽は流せないんですよね。そうですよ、そうですよね、ちょっとね これはね言いたい、おみそちゃんに言いたい、うん、あのね、わすごい、いっぱい揃ってる、あすごいもうこれフルセットフルセットであるんだけど、これ9000円で買いました。え、本当ですか、ちょっと こういう感じですかね、これでこういう感じです。あの、そうそう、著作権の問題があって、私この間中島水道だっけな、なんかあの、うん、新潟のね、うん、あのタルタリア建築見に行った時に最初にね
井上陽水の少年時代を一節歌ったんですよ。歌いましたね、はい、でそれおみそちゃんが絶対あれ見ててなんかそれをね茶化したんですよね。これはねすごいじゃないですか。これはねこれはねおみそちゃん群馬の恵美子なんて言いませんよ。だけど絶対見てる。だけどおみそちゃんに言っときますけど、あれは私が歌を聴いてくれっていうんじゃなくて、まあ、効果音的にだって井上陽水のは流せないじゃないですか。やっぱりそうですよね。だからちょっとまあビデオも長いのでちょっと一節歌わせていただいたってことで、決してね私は歌が上手いと思ってるとかそういうことないですから言っときますよ。おみそちゃんに。はい、ごめんなさい。じゃあちょっとお鳴らしていただいて、もうそちら向けていただいて。まあ、いやこれでも一つそれが、ね、528、他はねちょっと合う音を取ってないと思うんですけれども、はい、この音は528ですよね。で名前出しちゃっていいですか。マドモアゼルアイさん、はい、で結局これね自分が思ってたことを実践すると結果、うん、マドモアゼルアイさんが、うん、紹介してたことと同じになっちゃうなと思った出来事があって、何でしょうか。自分自身が楽器っていう声が楽器だって言ってると、はい、じゃあこれいい周波数に合わせて声出してたらよりいいんじゃないかって思うじゃないですか、うんうん、だからそうするとこれでこうに合わせてあーとかって言って出して、それでこの音を覚えながら話してるといい効果ありますねなんて言ったら、このぐらいで話せばいいです。そうそう、それちょっとまあバカみたいなことをちょっと思ってたんですけど、それ全く同じことを動画で紹介されてて、あ自分酔っちゃったなとかって思ったんですけど、何どうその愛先生は具体的にはどういうふうにで500これ鳴らして、マドマゼル愛さんがあーとかってやってやってますよね、はい、うん、あでそれで体で覚えておくと、うん、まあそれが感じられるっていう力がいいよなんていうことを言ったんだけど、で自分が思ったのが自分自身が楽器だと、まあそのね、70% 水でできていて、ね、うん、自分自身が楽器でそれ倍音出るんだけど、さらにいい周波数で声出せたらよりいいよなって思ったんですよ、うん、ですね、ちょっとあちょっと やらせてもらっていいですか、ね、ここ触っていいんですか。いいんじゃないですか。でもこれって体の周りとかに合わせると振動がちゃんとくるので なんかこれ体良くなるような感じがしますよね。すごい、この今耳の方に近づけてたら、うん、全然さっき音してないような小さい音なのにずっと音がしてるんですね、これね。あそうですよ ね、 ねずっとそうなんですよ。すごい、だからこれずっと聞きながら、うん、クラシック音聞いた時に あカラヤンだと重なる、あこの音重なるなっていう時が結構あるっていう、そういうことですね。これをこうチーンと鳴らして耳元に当てながらカラヤンを聞いたんですね。そう、あそうやるんだ、あこれ同じ音なんだと思って、うんうん、あへえ、それはじゃあどの音が出た時そういうことなんですね。ということなんですね。はあ、いやこれなんかほらね、こうなんか当てたりしてますよね、体に音差 の枝のとこ、枝っていうか軸のとこをね。だからその愛先生がね、うん、そう、そのやり方は分かんないけど、こういうことを聞いてれば良くなるんじゃないかなと、はいはい、まあそれ、まあ、勝手に信じる力の方が大きいから治っちゃうかもしれないけど、でもなんかいいような気がします。じゃ私ね、そうそう、愛先生のを聞いてかな、うん、これで その後あのあれ仏壇でお輪があるでしょ、うん、はい、あれ鳴らしてそれに合わせてよとか言ってナムってなんか同じような音を出してるんですけど、そうだからお輪を 528Hz にして出してくれる人いないかなと思ってそれ買ってさでもそういうことですよ ね、うんうん、そう、それ分かりますね、毎日チーンってやってる。 でもまあそれがいい周波数かどうかは分かんないけど、うん、結局倍音というのでいろんな音が響き合ってるんだから、うん、まあ普通のスピーカー音よりも全然いいのかなっていうふうには思いますよね。何ヘルツでも、うん、その自然音っていうかね、スピーカー通さなければ、まあ、何ヘルツでもっていうとね、本当はでもそのヘルツこだわるとすごい、もうとてつもないすごい力を持ってるかもしれないというさっきの話もありますから、あその440は悪くするという反対とかで、それでまあ石が浮いちゃうとか、そういうまあ少し変な話、音がやつれたら魔法使いになれちゃうんじゃないかっていうような感じがしますよ。ちょっとあれです、私あの昨日かなんか出したあのこの哲さんとの対談の予告動画なんですけど、まだ哲さんご覧になってないと思うんですけど、はい、その後ろの方でですね、あのほらジローラモさん、ジローさんが、はい、あのくれたあのトランプがのなんていうの、トランプの格好したスーパー、はいはい、トランプの格好したスーパーマンが、蜂ですよね、はい、そうそう、蜂がねその周波数で飛ぶっていう話の後に、うん、トランプの格好したなんていうの、うん、人形をアメリカ人があのビーンっていうなんか周波数出して飛ばすリモコンでね、うん、
飛ばすっていう映像をくれたじゃないですか、はいはい、ちょっとあのくれたんですよ私たちの LINE でね、うん、それを入れ込んであるんですよねその、うん、私の動画に止めちゃったん、はいはい、あれとかもさ何とあれどういうことなの飛ぶなんかいや自分も分かんないけど、うん、だから自分の分からない不思議な力っていう世界になっちゃうから、うん、分かんないけどでもあれ蜂は、うん、ある特定の周波数で飛んでるんだよってことですよね、うん、あれは何羽をビビビビビってやって、うん、その自分の周りになんかそういう 7. 何いくつとかいう周波数ができる、うん、どういうことなんですか羽を全く分かんない でもあれですよね、うん、でもそもそもの話に戻っちゃうんだけど、はい、虫って、うんあれじゃないですか、 なんか普通に鳥とかだとまだ羽ばたいてるからまだ飛んでるっていうのは分かるけど、はい虫ってあれ飛んでることが不思議じゃないですか、なんか突然飛びますよね、そう、うん、だからあれその羽とかプロペラとかそういうなんか人が考えつく動きではない動きでやってるから何かがあるでその何かが周波数って言ったら あそれもそういう説なんかって分かるなっていうので結構信じやすかったですけど、なるほど、ちょっとお聞きしていいですか、うん、その哲さんは、うん、あのいわゆる文系理系で言うと、あ自分完全文系ですね、あそうなんですね、はい、あそれなのにそういうことがなんとなくお分かりになるわけですね、感覚いや分かんないですよ、本当に全然頭は良くない、分かんないです、いやあのねあすごいなと思ってて私全然なんかピンとこないっていうかこの何ヘルツっていうのもね今一生懸命聞いたけどやっぱりいまいちわからないっていう感じで、うん、なかなかわかるのに時間かかるな、自分も時間かかって、いや自分もヘルツって言うと分かんなかったのが、うん吹奏楽部時代の中学時代に思い出して、はいはい、今日は暑いから442にしようとか、うん、今日は寒いから438にしようとかって顧問の先生言ってたなとかっていうのあって、あでもそれであその周波数でソルフェジオ周波数とかっていうのも関係するんだとかってちょっと思ったっていうのはありましたね、暑いと上げる寒いと下げる、その方が音が合いやすいとかって言ってましたね、でもそのようなことを言ってて、でも その時に初めてピッチっていうのを気にしたっていうか、あそのピッチもね、うん、ちょっと皆さんピッチってご存知ですか、私一回ねあのちょっと合唱団に入ったことあって、その時に先生がピッチが低いとかって言うんで、うん、あーってなんとなく同じ音でも、うんうん、ちょっとこう低め高めみたいなのがあるわけですか、ちょっとそれを教えてもらって、でもあれですね、どうを 共通のドにすればいいってだけですよね、はい、まあ、基準がラなんですけど、はいはい、共通のラにすればいいっていうだけで、うん、その共通のラを、うん決めるにあたって、はい、その440とか441とか442とかっていうのがピッチでありますよと、うん、じゃあピッチはそのなんとかヘルツのことなわけですね、うん、そう でも単純にあれじゃないですか、うん、みんなが440の音を出してるのに一、はい、人だけちょっとずれ、うん、音が合ってなくて、うんうん、439がの人がいたら、うんはい、合わないから、はい、それピッチが合ってないよねって言われちゃうから、うんうんうん、そういう意味かなと思いますけど、周波数違うよとかっていう、ピッチという言葉がやっぱり音楽の専門用語の中なん で、うんでね、これちょっと素人にはね、いやそうなんですよ、音の基準ですよね、でもそんな、じゃあその例えばその合奏する前に楽器の音をチューニングしますよね、その時に、このチューナーにピッチを合わせるとか言うわけですが、うん、その言葉の使い方としてはそうですね、ピッチを合わせる、うんうん、でそのまあでもピッチでも音を合わせるってだけでの話なんだと思うんですけどね、音あそうか、うん、だからそうですよ、同じラでもちょっと、うん、特に声なんかだとちょっとこう歌ってるとやっぱりどうしても低めに出ますよね、うん、高い音出すの大変だから、はいはいはい、でちょっと低いとか言われてましたけど、うん、じゃあピッチっていうのはちょっとの周波数のことみたいな感じですよね、うん、そうですね、うん、微妙な周波数の違いっていう、うんうんうん、そういうことですよ、あなるほどね、はい、でもそんなこと言って自分なんか絶対音感なんて全く